はい、皆さんこんにちは、本間美希です。今日は新しい職場にで働いて1週間の経過報告をしたいと思います。まず職場の環境が以前より180度変わり、とてもいい環境になりました。おかげさまでずっと悩んでた耳鳴りとめまいも収まっているんで、本当にいい部署に移れたなって思ってます。ストレスも今のところないですし、今までの環境が悪かったので、こう普通の日常が毎日ありがたく感じていて、感動が日々ある感じです。例えば挨拶したら挨拶が返ってくる。前はそんなことなかったから嬉しいなって思ってますね。あとは雇用形態の差別がないことも本当に嬉しいです。あと、本当、これは大したことなのか分かんないんですけど、以前の部署は冷蔵庫が撤去されちゃったんですよ。で、今回新たな部署に移ったら冷蔵庫があったんで、それも感動しました。とりあえず、本当に日々、ありがたみと感動がいっぱいで、心穏やかに過ごしてます。あと、前の部署って、社内の人にメールを送るのに、様付けしてて、おかしくないってずっと思ってたんですけど、なんかもう、そういう、なやり方らしいので別におかしくないって言われちゃったんで、あ、そうですかって思ってたんですけど、新しい部署に来たら社内の人に様っておかしいよって言ってくれたんで、やっぱり私は間違ってなかったなっていうので、なんかこうほっとした気持ちです。新しい職場の人からこの話をすると、魔界から来たんだねって言われて、魔界か、そうか。とにかく職場環境がただ悪かっただけなんで、今新しい部署で心のリハビリをしています。でも一番苦しんでいた耳鳴りとめまいがこの1週間で出なかったので、それが一番の感動です。お薬で抑えてはいるんですけど、やっぱり多少クラってめまいがしたりとか、耳鳴りがザザザって一瞬来たりとかはしてたんで、それが一切なくなったことは本当に嬉しいです。次のね、週も新たな感動がいっぱい出てくるんじゃないかなって思いますが、ありがたみをかみしめながら日々お仕事頑張っていこうと思ってます。それでは第1週目の報告は以上です。
ご視聴ありがとうございました。失礼します。